はい、こんにちは、イレキュンです。ということでして、前回チャレンジクエスト4の7層の動画を出したんですが、もう少し敷居の低そうな組み合わせが見つかったので解説していきます。まず編成人数なんですが、前回の9人より1人少ない8名、そして全員星3以下のキャラ、そして前回ランスロット2機使っていたのは今回は1機使用となっています。はい、それでは1人目が戦場で覚醒が8です。もう少し低くても大丈夫です。そしてブライカイの、登場機に乗っています。改造は0。もう1人の守護は東道で覚醒は6。はい、そして同じくブライカイの登道機で改造は3。はい、そして突撃なんですが、千葉で覚醒が6です。別に千葉じゃなくて他の突撃で大丈夫です。で、ナイトポリスでブロックを2にしております。はい、そしてもう1人がジェレミア、覚醒は4なんですが、できればね、早めに貫突しましょう。そしてナイトメアフレームなんですが、カレンのね、ナイトメアフレームとかいいのですが、グラスゴーでもいけましたのでグラスゴーをつけております。はい、次にビレッタ、こちら覚醒は5で、覚醒してもあまり強くならないので後回しでいいと思います。はい、そしてダールトン機に乗っております。改造は5です。で、殲滅ウラベなんですが、こちら覚醒は7でランスロットに乗っていますので、できるだけ育成してください。で、改造も6です。はい、そしてヒーラーなんですが、シャーリーが4でレベルが70でね、これ結構きついのでもうちょっと上げた方がいいと思います。そしてサザーランドの6、これは攻撃のやつなんですが使わないので使っております。そしてもう1人がナナリーなんですが、これね、かなり、体力が低いのであまりおすすめしません。覚醒は7でナイトメアフレームなんですが、ブライ0機で同時回復、2人同時回復しているんですが、もうちょっとね、強いヒーラーとかナナリをレベル90ぐらいにしたらサザーランドでいけるかもしれません。この編成はかなりの極限ギリギリのラインでパーティーを組んでおりますので、多分皆さんがこれと同じにしてもいけない場合がありますので、できる限りこれよりは強く育成したり、ウラベをねコーネリアにしたりして戦ってください。はい、まずはジェレミアでコストを回復します。そしてすぐ千葉を置いてウラベを上向きに置きます。はい、ここに置きます。そしてシャーリーを右向きヒーラーを置きます。で、ウラベの攻撃パターンによってここ千葉のところが抜けやすいんですよね。はい、これギリギリでした。で、抜けたらやり直すみたいな感じでやってください。はい、そして上から出てくるのでここに東堂を置きます。はい、そしてジェレミアでコストを回復します。はい、回復します。で、ここにビレッタダールトン機で上向きにズドンといっちゃいましょう。で、最後にナナリーをねヒーラー置くんですが、ここねナナリー落ちやすいので、まあナナリーね向いていないんですよね。はい、ナナリーを置くんですが、最後ナナリー危ないので撤退させます。で、あとはね、はい、どんどん進めていくんですが、一番最初に抜けやすくなるのは、下段ですね。多分大丈夫だとは思うんですが、まあ抜けたらやり直すか、ジェレミアを配置するかで止めるかですね。で、はい、多分これで抜けないですかね。これ本当にねシビアなんですよね。これ、はい、これで抜けないので、ここに戦場上向きズドンと置いて、これナナリーがね死んじゃうんです。ですので、ここら辺で1回ぐらいこれぐらいですかね、これぐらいで撤退
で次ここ抜けやすくなるので、ここジェレミア置いてもいいです、抜ける方は。はい、で死なないように撤退させてください。はい、そしてこのままでも勝てるんですが、戦場の攻撃だけなのでかなり時間がかかるんですよね。ですので残りの敵の数が51分の49になったら残り2体ということでナイトポリスが止めれますので、それでね戦場を撤退させると浦部が倒してくれます。あとは、ジェレミア再配置できますので、攻撃したらちょっとね、早く倒せます。で僕ねここクリアしてますので、これ倒すとねスタミナ損しちゃうのでここまでとなります。でこれ本当にこの編成だとシビアでギリギリだったので、絶対にねこれ以上のキャラクターを使ったりレベルだったり覚醒を上げたりしていってください。これ8名編成なので9名入れれる方は他にねあと1人連れていけますので、もう少しね楽に勝てると思います。でこのまま行って勝てないじゃないかとかコメントだけねやめてくださいよ。それこれはもう僕だけが勝てただけですから、同じにしてもね勝てないかもしれないです。ちょっとねそこら辺わからないので、皆さんね、頑張って、ここ7層を S クリア、星3つクリアしてください。本日は動画ご視聴どうもありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、グッドボタンお願いいたします。それでは次回の動画でお会いいたしましょう。